へえ、エクション。ああ、鼻水が出ちゃった。あららららららら、エクサイト、大丈夫？メルちゃんがきれいにしてあげるわね。ありがとう。ティッシュをあげて、よいしょ。ふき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 、きれいにしてあげるわ。よいしょっと。うわー、メルちゃんのおかげできれいになったよ。ありがとね。どういたしまして。さあ、パトロール、パトロール。おっと、その前にエクション。ああ、鼻水がたくさん出ちゃった。アンパンマン、うわ、切ったね。大丈夫？メルちゃんがきれいにしてあげるわね。ありがとう。早く垂れちゃう垂れちゃう。アンパンマンもティッシュでふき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 。さあ、できた。あー、よかった。メルちゃんのおかげで僕パトロールに行けるよ。ありがとう。パトロール行ってきまーす。いってらっしゃい。気をつけてね。ビュー。さあ、お出かけしましょう。あれ、鼻がムズムズするわ。エクション。やだ、あたしったらこんなに鼻水が出ちゃったわ。いいかじゃーん。大丈夫？鼻水すごいわよ。メルちゃんがきれいにしてあげるわね。ありがとう。ふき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 。あー、きれいになってよかったわ。ありがとう、メルちゃん。万歳。どういたしまして。また鼻がムズムズするわ。嘘、やめてやめてやめて。エクション。うわー、ひどいわ、リカちゃん。ごめんね、ちょっとリカちゃん